via the Shonan Shinjuku line. Through service to the Takasaki line. この列車は15両です。グリーン車は足元のオレンジ色15両乗車口4号車と5号車でお待ちください。まもなく4番線に臨海線直通各駅停車新木場行きが参ります。Through service to the Rinkai line will soon arrive on track number 4. For your safety, please stand behind the yellow line. まもなく湘南新宿ライン横須賀線直通普通おやすみ駅到着です。この後の交通も2分ほど遅れて運転しております。そしてございましては先ほどの番線大船駅到着です。前より4号車と5号車はグリーン車です。非常停止ボタン安全確認のため遅れて運転しております。またこの先横須賀線内におきましては西大井武蔵小杉間にて現在踏切の安全確認を行っております。横須賀線西大井武蔵小杉間にて現在踏切内安全の確認を行っております。そのためご乗車の電車は大崎駅にて踏切の安全の確認が取れますまで運転を見合わせる計画を予定しております。おおむね大崎駅19時30分前後の発車を見込んでおります。お帰りの時間帯、列車遅れまして誠に申し訳ございません。この先横須賀線内西大井武蔵小杉間踏切安全確認を現在行っているためご乗車の電車は次の大崎駅にて踏切の安全の確認が取れますので少々運転を見合わせます。おおむね19時30分前後の運転再開を見込んでおります。再開時刻は前後数倍ございます。ご利用のお客様、車内にてお待ちいただきますようお願いをいたします。まもなく大崎オレンジは右側です。The next station is 大崎 JF17. この先西大井武蔵小杉間の線として6番線から発車いたします。横浜大船方面先の発はただいま5番線停車中の6番線に湘南新宿ライン東海道線直通快速神津行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. The rapid train bound for Kozu via the Shonan Shinjuku line through service to the Tokaido line will soon arrive on track number 6. For your safety, please stand behind the yellow line. この列車は4つドア15両です。
番線停車場は向こう側におりまして、裏の方で7番線からのお待ちでございます。急遽の発車番線の変更を申し訳ございません。2回線コースの発車は岡山方7番線から15分になります。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。大船駅ドア閉まります。ご注意ください。5番線ドア閉まります。6番線停車中の東海道線交通行き信号が変わる際の発車となります。ご乗車になりましてお待ちください。次は武蔵小杉停車いたします。6番線ドアが閉まります。今のドアにご注意ください。ドア閉まります。ご乗車ありがとうございます。